沖縄そば食べたいな。沖縄そば、うん、沖縄そば食べたい、うん、じゃじゃーん、違うじゃん、赤いキツネだよこれ。はい、今日はですね、赤いキツネが激うま簡単沖縄風そばになる方法を紹介しまーす。じゃじゃーん、はい、赤いキツネでーす。皆さんこれどこでも手に入るね。小雨今回コンビニで買ってきたので限定になってますが、どんな赤いキツネでも大丈夫です。それではこの赤いキツネにこの島唐辛子をちょっと入れるだけ。それでは行ってみます。揚げはお好みなんですが、ちょっと今回は沖縄っぽくするためにまた別の料理で使いましょう。もしくはこの下にね、うずめておきましょう。うずめるのね、難しい。確かに。これで下にうずめて、見た目がね、見た目が揚げにね、こうしてここまでするみたいなね、こうしてこうすると、そしてお湯入れましょうか。はい、入れましょう。これも全部今回はコンビニで手に入る食材ということにこだわってみました。3分ね、待ってると長いから。何なんだね。5分だね。5分だ、そうだ、5分だから、ちょうどね、あざとやゆんたを一回すると触ってみたいですね。さあさあ、一本一本、ドーン、ドーン、ドーン。くっつけちゃっていいんだ、はい、これです。はい。あ、なるほどね。上手。そうそうそう。最初はね、こっち行かなくても、この辺でね、敷けちゃうところがね、気楽な楽器です。はい。今、ね、じゃあ盛り付けちゃいましょう。紅生姜好き？あ、普通に好き？ね、私も結構好きだから入れちゃうんだよね。ほんとあとね、かまぼこがね、乗るんだけどね。そう、セブンイレブンにはかまぼこ乗ってなかったね。ちくわ乗せちゃうとね、違くなっちゃうからね。全然違うね。違くなっちゃうからね。やりましたー。こんな感じでーす。これ大きく開いてるので、結構ね、知らない人どうでもって言っちゃうのね。ちーちゃん、ちょっとずつの方がいいんじゃない？泡盛の香りが。そう、泡盛飲んでる気分になる。懐かしい。あ、懐かしいって沖縄、そう、沖縄が懐かしい。沖縄にね、最近行ってないから。沖縄出身みたいな感じ。いただきまーす。
さ、もうどんどんの香りじゃない。揚げ入れたんだけど。揚げは出した。出した。揚げ出した。よかったな。そうね。沖縄そばだよこれ。おいしい。沖縄そば美味しい。これは沖縄そばね。沖縄そば食べたかったもんね。うん、美味しい。やっぱりネギとね、紅生姜は美味しいな。なんか微妙、これ以上入れるとやばいか。ちょっと味を変えながらね、楽しみながら行こう。最後の方とかね、ちょっと入れたりね。激辛。激辛になる。ちょっとちょっとずつね。ね、作ろうと思うとね、ご自宅でも簡単に作れますからね。青森とね、この唐辛子があれば2週間ぐらいね、青森につけておくとできるそうですよ。確かに沖縄そば良くなりました。